今日散歩行けないね。ね閉めるよ。今日も家の中だ。こっち雨やんだよ。雨やんだよ。夜だけど。どれ？雨やんだ。散歩行く？散歩行く？お金持ってんの？え？あ、持ってない。散歩行くよ。どうした？落ち着かん？え？久しぶりの長袖で全然落ち着かん。落ち着いた。散歩行こうか。ね。中に500円なんでじゃよいしょ。足拭かないで大丈夫なの？うわ、超汚れて。ちょ、足拭くよ。